イカゲームの脚本は2009年にすでに完成されていたが、内容が非現実的すぎるということで、どこの制作会社にも断られ続けていた。イカゲームで登場する4匹人形は、もともと交通安全教育用のキャラクターで、横断歩道の安全を教えるために作られたロボットだった。脚本の初期段階では、義憤とセビョクの間に軽い恋愛要素が入るシナリオ案もあった。イカゲームにはモデルになったと言われる事件、ブラザーズホームが存在する。型抜きで使われたダルゴナはソウルで実際にダルゴナを作っている職人さんが協力して作ったもの。義憤が赤髪になった理由は明確に明かされていない。